ヒデさん、動画です。2024年4月号、マックスですね。はい、カタログ届きました。ってことで、だいぶね、おとなしめな表紙になりましたね。はい、各販売店さん届いてるかと思いますんで、欲しいぜって方、お急ぎください。はい、というわけでですね、今日はちょっと、語り会ということで、マックスカタログ読みましたとかっていうね、動画で、お付き合いいただければと思います。よろしくお願いします。ちょっと画角変えますか。いいかな。はい、こんな感じで。はい、開きましたけれども。はい、というわけでですね、新製品情報。というね、このページ、最初の方に載ってますけれども、2022年6月以降発売の新製品、2年分載っけたのっていう感じですけれども、はい、まあ、毒づくのはやめておきましょうか。はい、2022年6月以降に、こんな機種が出ましたよっていう一覧がこちらのページになってますね。はい、私取り上げたのが、この中でも半分ぐらいかな、となってます。はい、じゃあ、コンプレッサーから見ていきましょうか。はい、最強の 1310E シリーズと、いうことでですね、最近牧田さんがね、近しいような、モードのついてるコンプレッサー発売しましたけれども、AI 機構 ?AI 機能かなっていうのが、ものすごいかなっていうのは私、散々喋り続けております。通常の、2連タンクっていう11リッタータンクのものは、メインで使いつつも、ツーバイダイクさんとかに、有効ですよ、つって、5連タンクって機械が今まであったんですけれども、この1310からですね、脱着式3連タンクっていうものを用意して、2連タンクで普段使いしつつ、空気むっちゃ使うぜって時は、この3連タンクをガチャンとこうドッキングするっていう、このやり方、これ非常に頭いいですね。ハイコーキさんがですね、先日、ちょっとでかいやつ出しましたよね。あの辺がこの5連タンクに対抗した機種となりますので、今後皆様がね、どっちにこう、振られていくのかなっていうところが非常に楽しみではあります。はい。で、ちょっとページめくって、次、1110E2 シリーズ。これね、売れなくなりましたね。販売店がそれ言うって感じなんですけれども。全社、全社ってその、有名メーカー3つありますけれども、どこもね、この8リッタータイプっていうんですか、小型タイプのコンプレッサーっていうのが、売れなくなった。発売当初こそね、バーって売れましたけれども、微数値機もそう、32までですよっていうちっちゃい微数値機あるんですけれども、これに関しても結局大は小兼ねるなのか、やっぱね、ある一定のその小型機が欲しいって層はいらっしゃるんですけれども、やっぱメインで売れるのは、微数値機にしろコンプレッサーにしろ、大きい方が売れてる。はい。じゃあ次、行っちゃいましょうかね。はい、次。ホースの話をちょっとさせていただこうかなってところなんですけれども、ここ数年で一変いたしました。MAX の高圧のコンプレッサーといったら何色ですか?はい。赤ですよね。赤。なくなりました。ついに赤いホースがなくなったんですよ。今ですね、最高品質のホースがですね、ピンクになりました。ね。マックスさんにはちょっとその話触れないでとかってツッコミがありそうなんですけれども、水色、あんなに押してたのになくなりましたね。対活のなんとかでとかって言ってたんですけど、しれーっとなくなっております。僕としては非常にわかりやすくなったんでありがたいんですけれども、最強のピンク。で、お安いので黄色っていう形で。この黄色もね、廃校期やってっから黄色採用しないでほしかったんですけど、スタンダードモデルの黄色というものがあります。私がね、黒いホース知ってます。ちょっと安かったやつ。あれもね、ちょっと個人的には嫌いだったんですよ。なので、それが黄色に変わったんでね、だいぶ対策したのかなっていうところがあるんですけれども、この黄色とピンクの差っていうのが、よりピンクの方が、もちろん高額なんですけれども、滑りやすい帯電防止剤っていうのを配合していたりとか、あとはコンプレッサーからポンって抜いた時に、ブワーってホースの中に溜まってた空気が抜けるじゃないですか。あれが危なくないようにそのパージ機構、軽減パージ機構ですね。っていうものが入ってるのがこのピンクの方のホースになりますんで。ちょっと怖いなぁなんて思いした方はですね、多少高くてもこのピンクの方を買うとよろしいんじゃないかなと思います。はい。じゃあ次、釘打ち機って言いましょうか。これ喋ると、うちも、もっと全然先からやってんすけど、とかって言われそうなんですけど、廃校機さんがね、同じようなことやってますけれども、圧力切り替え機構っていうのが、この新型から全部、つきまして、カプラのところでですね、こう、コンプレッサーから空気がバーッときますよね。おそらく皆さん、コンプレッサーまでわざわざ戻ってって、圧力計っていうのを下げたりしないと思うんですよ。なので、じゃあもう、下げてくれないんだったら分かった。じゃあ、釘打ち機の方で下げるにしようぜってついたのがこれですね。
ちょっと語弊があるのかもしれないですけど。で、釘打ち器のところでこのレバーをカチャカチャって切り替えると、空気量を、減らすことができる。これもね、ちょっとたびたび説明してるんで繰り返しになっちゃうんですけれども、これ説明し続けないとですね、いつしか皆さんね、アプリのように使わなくなってしまうんで、強く喋らせていただこうかなと思うんですけれども、まあ、コンプレッサーからじゃあ圧目いっぱいだとして、100の空気が来るとします。で、釘打ち機には100の空気が入って、ドッカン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 って打ってると思うんですけども、釘を打つにあたり、100の空気も実はいらなかったりしますと。じゃあ、深さ調整変えますか？深さ調整を変えたとしても、100で打ってることには変わりないんですよ。深さが変わってるだけですね。それを、そもそもの入ってくる空気量を減らそうぜっていうことで、1個落としたり、2個落としたりするんですけれども、それを1個落として 75% の空気量にすることによって、25% も空気を使わなくて済む。そうすると、釘打ち機にも優しいし、コンプレッサーも空気を作る量を減らすことができるしっていうんで、メリットばっかりなんですね。デメリットと言ったら、釘が深く入りにくくなってしまうと。だから、入っちゃえば問題ないんで、ぜひ、初めて現場に入った時は、圧力切り替え機構でレバーを、3とか2とか、落としていただいて、始めてみてください。それで打ち切っちゃったら、その現場はそれで行き続けた方が絶対いいです。まあ、そんな感じでね、圧力切り替え機構っていうのは素晴らしい機構ですので、まあ皆さんね、使っていただければと思います。はい。というわけでですね、ちょっとその、まあマックスに語る回ということで、まあ偉い人がね、見てるかなと。見てくれてますかね。はい。何度も営業さんに来てもね、改善されなかったやつをちょっとここでもう大文句をぶち込ませていただこうかなというところなんですけれども、マックスのエア工具、1年使ったら型番がわからなくなる問題。何言ってんのって話かもしれないんですけれども。マガジンのところに、HN65N なんとかとかってね、品番が書いてあるんですけれども、皆さん、1年使うとですね、あのシールのね、その N なんとかの一番大事な数字のところが消えてると。ね、あ、わかるって言ってくれますよね。ちょうど1年、2年使った頃に、部品が消耗しますんで、まあ、自分で直そうかな、コンタクトトップ発注しようかなって人がですね、僕のところに、まあ、お店に電話かかってきますね。MAX の65の鉄砲の、コンタクトトップちょうだい。65なんとかって教えてくれませんとかっていうとね、消えてて読めねえよとかってね、皆さん突っ込むんですけれども、ね。本当にひどい位置にシールがついてるという文句をたびたび言ってまして。言ってるんですけれども、すいません。大文句と言ったんですけれども、これ改善されてました。こちらです。はい。というわけでですね、製造番号の下に、今回、この新しい機種からだったと思うんですよね。N なんとかとかって今ここに書いてありますね。改善されましたんで、これ非常に良かったです。はい、次、この話題にも触れておきましょう。これね、意外と知らない人が多かったりするんで、MAX ネイラオイルってことで、これ実はですね、今、まあ、スプレー式がよく流行ってるんで、スプレー式っていうのは、オイルとガスが入ってて、まあ、シューって吹く、あれ安いの売ってますよね。皆さんそれ使ってるんじゃないかと思うんですが、MAX 純正のネイラオイルはですね、なんと、ポンプ式。シャンプーとかと一緒ですね。下から吸い上げて、出す式なんですけれども、これがですね、まあ、最初こそ700円って言って、ちょっと高えなって思われるんですけれども、一番下、詰め替え用オイル1リッターってことで、1リッターが定価1200円で買えて、これを詰め替えていただくと非常にお安く、純正オイルが使えるという歌い文句でやってまして、これは知る人ぞ知る、オイルですよ。うちはずっとね、長きにわたり売れ続けておりまして、なんかね、純正の安心感みたいなとこね。あとこのネイラオイルが非常にちっちゃいんで、プラスチックケースの中にパコンってはまったりするんですよ。だこれ愛用してる方多いので、知らなかったって人はぜひね、この純正オイル手を出してみてはいかがかなと、思いますんでよろしくお願いします。はい、じゃあ次。充電工具の話も触れておこうかなっていう感じで、マキカさんがですね、園芸工具っていうと、ウェットガードって知ってます？マキタ独自の、じゃあ IP は取得してないんだけど、マキタ独自のちょっとね、結構厳しい環境をクリアしたぜっていう独自の機構があるんですよ。その独自っていうとね、よくその、なんですか、自分家に有利なような、ね、ところばっかりをピックアップして、どうだ、すごいでしょとかって、やるように見られがち。
特に僕なんか疑いのね目で見たりするんですけれども、これはね非常にマックスさんもすごくて、マックスイージスっていう、独自の対環境性能っていうのをね、売りにしてまして、電源、電動工具の電源を入れた状態のまんま水槽をドボーン、水の中でビーって回してみたり、で出してきました。その状態であのジップロックみたいな袋に入れて、でそのままで動かしちゃったり、動かしてんのかな、そのままそのこう揮発してくるようなものを揮発できないように今そのね真空状態っていうんですか、ジップロックの中でこうずっと水をこう入れといて大丈夫っていう状態の検査をしてみたりとか、ボードの粉バンバンぶっかける、水かける、ボードの粉かけるっていうのを繰り返してみて、その耐粉塵性みたいのを検査してみたりとか、なんかそこまでしなくてもいいんじゃないみたいな、結構ね強めの検査をしてるのがこのマックスイージスで、それをクリアしたものが、このマックスイージスっていう看板を背負えてるんですけれども、これがねインパクトとか丸の子とかね、こういった工具に入ってるんですよ。これはだから、あとこれ、1年保証っていうのもついてて、この辺がね、まあ、皆さんね、安心して買ってくださいね、とかっていう感じになってますんで、まあ、ぜひね、手に取っていただきたいなとは思うんですけれども、国内だと。マキタ廃校機の2強 ?2 強って言い方で大丈夫ですか？はい、ツッコミもいっぱい来そうですね。ボルテクノ様がですね、まあ、2023年の記事っていうのを挙げられて、ちょっと勝手に拝借してきちゃうんですけど、こうやって見るとね、一強じゃねえとかっていう、まあ、ご指摘もね、多々ありそうなんですけれども、まあ、その、マックスさんが今これ、表を見ると3位になってますね。ただ、この表っていうのが、エア工具も含めてますとか、まあ、大体こう、公開してないところもあるんで、まあ、予想立てて、それっぽい数字が入ってるよ、なんていう記事になってるんですけれども、その、マキタ様、50% ぐらい、ドン。愛国様が20何パー、ボボン。ね。で、その3位以下っていうのがね、まあ、ほぼ横並びじゃないのかなっていうんで、まあ、京セラさんとかね、パナソニックさん、まあ、もちろんマックス、ボッシュ、ミルウォーキー、デフォルト。どうですか？他にもあります？このね、拮抗した、まあ、3位以下っていう言い方が失礼で大丈夫ですか？はい。3位以下のメーカーさん、どっかね、一社でもポーンとこう、突き刺さるようなものが、出てくると、僕たち選ぶ側としてもね、まあ面白いのかなと思うんですけれどもね。この、まあ丸の子に関しても、防塵がついてますね。この防塵カバーがついてて、まあここにゴミが溜まるんですけれども、この防塵の部分をガチャコーンって外すと、通常の165の丸の子として使えたりとか、なかなかね、他社にはない機構で面白いんですよ。で、他社さんが、例えば、まあ、フィニッシュとピンタッカーにしようかな。はい。ってやると、やっぱりその、いい機種が、バン、ドン、出てきてますけれども、この、ピンタッカー、フィニッシュネイラー、これに関しては、マックスじゃないとダメだよ、派がね、いらっしゃるんですよ。やっぱ一定数いて、電動工具、あ、まあ、充電工具、全部マキタ。廃校機揃えてるんだけど、ピンタッカーだけはマックスじゃないとダメだっつってね、それだけマックスの充電工具持ってたりとか、まあ、結束機をねちょっと例にすると話がまたずれてきちゃうんですけれども、まあ、結束機はね絶対に結束機はこれじゃないとダメじゃないですか。だからマックスさんはこの絶対うちじゃないとダメ、まあ、マックスじゃないとダメっていうバッテリーのユーザー層がいるんで、まあ、こっから何かね展開してくれるといいなって思います。あとねこれを見てほしい。これね、意外と知られてないんで、私は何度か強く押していこうかと思ったんですけれども、充電式パワーランプ AJ の LT91 っていうこの機種があって、これですね、口がね、E26 のついたパワーランプ。意味わかりますか？あのですね、口がね、E26 っていうのは、一般的に売ってる、まあ、それこそルミネとか、まあ、ルミネが一番いいかな。はい。ルミネのあの、一般的な口がねと同じ口なんですよ。それが、このマックスさんの充電電池で使えるというね、このカバーとハンドルが邪魔なの。開発者さんにね、大変失礼発言ですけれども。なんかね、この、まあ、カバーが外せるのは勝手に外せばいいんですよね。このハンドルがね、もうちょっとなんか違った形状のハンドルをしてれば、ここに、まあその他社のライトをつけてね、もっと面白いことができそうなのにって思うんですけれども、ねえ、マキタさんにしろ、廃校機さんにしろ、口がね、のこの E26 が使えるライトを出してくんねえかな。これ人感センサーもついててですね、
かなり面白いライトなんですよ。まあまあね、あの、まあ、MAX ユーザーの方はね、ぜひこちらを、あの、手を出してみてはいかがかなと思いますんで、よろしくお願いします。はい、次ね、ハンマータッカー触れていきましょうか。このね、ハンマータッカー、この業界にいるとですね、MAX さんが、ホチキスメーカーだって忘れがち。なんですけれども、MAX さん、ホチキスメーカーなんですね。このあの T3 なんちゃらっていう弾が打てるこの赤いグリップのこのハンマータッカーっていうのを皆さんお持ちかと思うんですけれども、最近、黄色いグリップのやつが出ましたね。私何回やったかな ?1 回か2回ぐらいちょっと特集させてやらせていただきましたけれども、まあ、このホチキスメーカーとは言ってるものの、この建築業界の方に入ってきますと、このマックス様の T3 なんとかっていう使うまさにこの赤いハンドルのハンマータッカーっていうのと、もう一社強いとこありますね、カイオさん、スウェーデンタッカーとかね、黄色い玉で有名な方っていう、まあ、この完全にこれも二強なんですね。というわけで、まあ、先日というかだいぶ前ですけれども、マックスさんがですね、この海洋ステープルユーザーも食っちまおうということで、黄色い方の玉手を出したし、黄色い方のグリップのタッカーまで出してきちゃいましたね。まあ、その、カイオ様にはない、まあ、先端の方をちょっと斜めカットして、紙を、まあ、破きにくい構造にしてますよ、なんていうハンマータッカーありますんで、まあ、そのハンマータッカーがね、非常に壊れやすいっていうとよろしくない言葉なんですけれども、まあ、比較的、消耗品じゃないですか。まあ、なんでね、まあ、どっかで、まあ、いずれは壊れてしまうかと思いますんで、まあ、その壊れてしまったタイミングに、まあ、このね、マックスさんのハンマータッカー試そうかなっていう人、おりましたら、どうでしょう、触ってみてはいかがでしょうか。はい。じゃあちょっとね、最後の方のページ行って、ここ行きましょうか。はい。消耗品一覧ということで、これ非常にありがたいですね。まあ、最新機種から、まあ、ある程度の旧型機種、右の方に、消耗品っていうのが載ってますね。まあまあまあ、うん、いいかな、だいぶ。よく注文されるのは全部ここに書いてある印象ですね。実はこのページっていうのは、ユーザーさんの声あって、作ったページなんですよ。なので、なんか要望が入るとですね、どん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 改善される、いいページかなって思いますんで、なんかここ見て、この情報足んなくねとかっていうのがあればね、お声掛けいただければ、まあ一つ思いついたのはあれですね、皆さんいらねえよって言うと思うんですけれども、50とか65の鉄砲の釘がパパーンってこう、針金か、飛んでこないようにするビニール、あれ、ついてないとダメだよっていう割には、ここに書いてないっすね。まあ、そんな感じでですね、こういう発信すると、次のカタログから載ったりしますんで、コメントいただければ、私、マックスさんにですね、いいコメントいただきましたよ、とかって声、上げておきますんで、この辺ちょっとツッコミいただけると面白いんじゃないかと思います。俺の声が採用された、とかっていうのがね、出るかもしれません。はい、じゃあ次。これがね、Q&A、よくあるご質問ってことで、これ見たことある人います？こんなページ。こんなページって言うと大変失礼なんですけど、このページ私、先ほど改めて見させていただいたんですけれども、これはですね、非常に詳しい人がなんか書いたんだなっていう風に読み解けました。面白いですね、ここのページが。本当に店でよく聞かれる質問が、ここにぶち込まれてます。見る機会があったらですね、ぜひご覧になってみてください。お、なるほどって勉強になることはよくあります。はい、というわけで、こんなとこかなってところです。最後ですね。はい、カタログの背表紙にも、ね、ちょろっと書いてあるんですけれども、マックスさん最近ですね、SNS に非常に力を入れてるなという感じでお見受けしましてですね、まあ、LINE、YouTube、あと Facebook もかな。はい、なんですけれども、この辺は私の方でも、登録した方がいいですよってことは結構ご利用しして、僕経由で、そのマックス公式を登録した人っていうのがかなりいるらしい。かなりいるらしい。すいません。なんかね、僕が投稿した後にバーンって増えたとかっていう話をね、聞きましたんで。まあ、それもあってですね、まあ、秀下さん、有力店ということで、認めていただいてますんで、ありがとうございます。はい。認めていただいてますんで、秀久経由で登録すると、秀久でしか受けられない恩恵がゲットできる。とかっていうね、キャンペーンとかもやってたりしますんで、まあ、ぜひね、また下記概要欄に、リンク貼っておきますから、これを登録しておくと、ね、まあ、秀久に来る方が登録しておくと、まあ、秀久で恩恵を受けられますんで、ぜひ登録していただければいいんじゃないかなと
思います。はい。そんなわけでですね、引き続き私は、マックス愛というものをね、語り続けていくんですけれども、がね、埼玉の所長はね、なびいてくんないんですよね。こんなに語ってるのに、ね、新潟の所長に浮気しちゃうぞと。はい。冗談の身内ネタがね、冗談じゃなくなっちゃいますんで、この辺にしておこうかなと思いますんで。はい。というわけで、以上、ひとりさんの動画でした。長々すみません。お付き合い、ありがとうございました。ご視聴、ありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。